こんにちは、管理職ユニオン関西の中村です。この間あのカンナマの話を前に書いてあるニューソークス、ソーク通信社須田慎一郎さんっていうのがベラベラいっぱい喋っておられます。で、内容をきちっと分析したお話では全くないので、訂正とかいうのを含めてお話をしたいと思います。津田さんいうのはなんか人脈をパパパッといろいろな大した話でないのをくっつけてですね、あたかもカンナマが非常にひどい労働組合でそれと結びつくような政党の人たちとか含めてですね、それもけしからんというようなことが言いたいのが主目的かなというふうに思います。で、関西ナマコンの裁判というのは非常に多くありますけれども、この間2つ判決が出てます。1つは去年のですね、大阪で10月8日に、第1回1つ目の判決が出てます。で、同じ去年の12月17日に京都地裁で判決が出てます。でいずれも、私たち労働組合をやる立場から言うと憲法28条労働三権というんですけども、それをないがしろにしてるし、それをさらに具体化したですね、経営者がやってはいけない行為とかが定められてる労働組合法という法律があります。それをもないがしろにしてですね、何かあたかも労働組合が一定権利として認められていることを全部ないがしろにしてなできると、そういう裁判官の判決が出てます。で、最初の10月8日の判決に関して、須田さんはですね、これはこれで、本当な判決やというふうに、おっしゃってますけども、労働組合がやった活動、それもですね、現場であったストライキ行動に関して当時はですね、警察も含めて来て現行犯逮捕何もしてない。どちらかというと労働組合は事前にですね、ストライキやりますよと、業界の団体と労働組合の複数の労働組合、関西ナマコンも入れた組合が過去に決めてきた約束を守らないという、そういう事実に基づいてですね、取り組みをしたわけです。どちらかというと経営者がの方がストライキを挑発する準備をしていたと、いろいろプラカードを作ったりですね、人員を配置してやってたというのが現場での事実です。でその現場行動、これは大阪のですね、セメントのサービスステーションという南港にあるところなんですけども、それに対するストライキ行動に対して、検察官はどちらかというと、要するに現場であった事実あるいはどの法律にどういうふうに違反するかということを立証しなあかんわけです。ところがきちっとした立証ができない、どちらかというと経営側の方が待ち構えてた。で挑発も経営側やってる。私も傍聴に行きましたけども、最終的にはですね、労働組合の方が説得活動をやってることに対して、ほとんど経営者の方が対応して、妨害をしているのはどちらかというと経営者の方ではないかというふうに思われる映像が後半での中でもやられてました。私も見ました。組合の出した持ってたテープもありますし、経営側がもう最初から構えて取ってたテープもあります。そういう意味で言えば、今もう一つ同じ事件でですね、現場で行動をしてた人たちの裁判はまだ続いてます。で現場行動に参加してなかった西山さんという執行員、これ須田さんは黒板に何か書いてました、西山副執行委員長と書いてましたけど、これは間違いです。西山執行員、組織対策部っていう担当されてる方です。その方は現場には行ってません。でもう一人も行ってない方がの裁判が先に判決が出た。で、
言ってるのは別に彼らがやったわけじゃないですけど、現場行動の判決もまだ出てないんです。大阪で2つ事件があるんですけどね、その最初現場の行動の判決は、まあ、裁判今続いてます。その判決も出てないのに、判決裁判官が書いた内容というのは事実をきちっとね分析をして、こういう事実があったから執行猶予何年、いわゆる威力業務妨害で執行猶予何年、ごめんなさい、執行猶予じゃなくて実刑で2年6ヶ月で執行猶予5年というふうに決めたという根拠を示さなかった。普通は検察が示してその検察の証拠等に基づいて裁判官が判断をする、こういうふうになるわけですけども、そういうことは全くされてない。要するに大声を張り上げたとか、大声をこう張り上げたから穏当な状態ではなかったとか、だから結果的には威力を用いて妨害をしたことは明らかである。なんか具体的事実がほとんど判決の中でも述べられてないようなひどい内容です。そういう意味では労働組合やってる私の立場から言えば、憲法28条労働三権に照らしてどうなのか、あるいは労働組合法に基づく不当労働行為事実とか、あるいはいろいろ経過がありますから、労働組合に与えられた総議権ストライキとかですね、こういう行動する権利合わせて組合活動として組合員を勧誘したり情報宣伝をしたりするね、そういう労働組合活動権、これが大きな意味でですね、労働組合に与えられた団体行動権になるわけです。まあそういう角度からどうかというふうに分析をしなあかんわけです。で、弁護団の方々もちゃんとしたそういう事実を基づいて、ここでは威力業務妨害ではなくて経過もこういうことであるし、合わせて労働法の学者の先生方も意見書を書いてます。そういうことは全く触れずにですね、無視をして、大声を出した。予断と偏見でですね、結果的にはまあそういう、 もう前提を決めた上で有罪ありきというような出し方の判決です。で、もう一つの京都地裁のやつも話をすれば長くなりますけど、今回須田さんは触れてないのでちょっと置いておきます。で、こういう話とですね、突然いろんな支援の集会の話、関西生君の応援をする労働組合になりがった話、あるいは森友問題が突然出てきます。で、森友問題をやってる木村さんという大阪の豊中の市会議員の方がおられます。で、それと合わせて最近去年の、まあ、夏ぐらいですかね、籠池さんが要するにそういう森友問題で頑張ってた木村さんとか、それを支持するような人たちと手を切ったという話が突然出てきてですね、要するに森友の学園を戦ってた木村さんが連帯議員ネットという関西ナマコンを協力共同したり、あるいはいろいろ力を合わそうということで、議員さんのですね、大阪を中心の議員さんの連帯議員ネットという集まりがあります。そこの副議長、副代表かな、木村さんがされてるということを取り上げて、菅生とつながりがで、ゆえに菅生と森友もつながりがある。森友学園を最後の一番に飛んできたのが立憲民主党の辻元清美さんやと。で、合わせて、福島みずほさんも応援をしてると、してた、一緒にやってる。で、福島みずほさんのいわゆる事実婚のパートナーの海斗さんという人がおられるんですけど、弁護士さんです。これが菅生にかけられたすごい弾圧、今回の弾圧ですけども、それに対して行き過ぎだと、で、国が責任を取れということで国家賠償請求訴訟というのを東京でやられています。それの弁護士を海斗さんというのも弁護団に入ってやられているようです。私ちょっと確認してませんけど、で、それと福島みずほが、まあ、事実婚で関係あるということを合わせて、今度は
海道さんがいろんな神田間の今の話と関係ある、あるいは過去国鉄の分割民営で労働組合の方の立場で応援してた人やと。だからいろいろ森友、それから神田間、福島水穂さん、それから辻元清美さん、それから労働組合のいろんな組合に属してる、いろいろ労働組合もですね、いろんな政治グループの組織の人がいます。いろんな社会党、過去で言えば社会党の人だったり共産党の人だったり、その他のいろんな左翼グループのね、そうであったりいますけども、別に労働組合自身は大衆的な団体です。だからそういう意味で言えば、そのグループが関西ナムコの支援するのはある意味では当たり前です。私から言わすとですね、やっぱり憲法28条が崩されようとしている、労働組合法が無視されようとしている、まあ、そういう時代にあって、そんなこの須田慎一郎さんみたいになんかつまみ食いして、なんか人脈があってそれらが悪いと。で、一番最初の出発がですね、話の出発として先ほど言いました関西ナムコの大阪の地裁の判決、 10月8日の判決からスタートして、話としてはどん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 飛躍してですね、なってしまうというようなことになります。で、私もちょっと時々この人全然知らなかったんですけども、この YouTube を組合のメンバーがやるように企画をしてですね、始めてから少し名前を知りました。で、けしからんやつやなと思いますし、なんかこう自民党なりそういう保守系側のですね、ことを極めて積極的に応援するためにいろんな話をつまみ食いしてフレームアップをするというふうに思います。で、私はそういうやり方ではなくて、事実を持ってですね、労働組合ですから労働組合の立場で、まあ、働く人とか人々、庶民の人々と一緒にですね、やるというそういう角度からやっていきたいというふうに思っています。その意味で今後ともよろしくお願いしたいと思います。今日はこれで終わります。どうもありがとうございました。